インクルーシブ教育とは、人間の多様性の尊重等を強化し、障害者が精神的及び身体的な能力等を可能な最大限度まで発達させ、自由な社会に効果的に参加することを可能にするという目的の下、障害のある者と障害のない者が共に学ぶ仕組み、インクルージョン教育と呼ばれることもある。ディバーシティとは、日本語で多様性の意味で、人種性別宗教価値観など様々に異なる属性を持った人々が、組織や集団において共存している状態を示します。この概念が重視され、注目を集めた契機は、1950年代、60年代にかけて、米国で盛り上がったアフリカ系アメリカ人による公民権運動です。1964年に公民権法が発令されて以降は、EOC、雇用機会均等委員会の設立や、アファーマティブアクション、積極的差別の是正措置、などが展開しました。このようにダイバーシティは歴史的に、人種や性別など特定の属性に対する差別に限定して議論が進みました。しかし、現在ではその状況から発展し、職務経験やライフスタイルなど内面的な要素も含む、あらゆる属性の共存を目指す概念として定着しています。